うん、ハチどっくらい行く？ふみと。いちご。よし。いいか。はい。寒くないの？ほら、カチンコちゃんほら、はい、お座り。しゃくいでしょ。拭いて。ハチ。ハチ、おいで。俺一人で行けばいいでしょ、カチン。キューちゃん初で。ありがたい。いいよ。ハチ、ふみと散歩行く。ふみ。美味しかった。おしっこ行く？おしっこ。抱っこしよう。よし。はい。ハチで。ピンクの。怖い。ハチ。パンチ入らない。怖い。はいはい。怖いこの子。いいテキストさせて。いけ。ふみ、ちゃんと見てあげてよ。あともうちょっとだと思うんだよね。書きようかも。また。